はい、どうも。すみません。はい、コメントですね。これは、ちょっと動画でお答えしたいと思います。はい。最初ですね、私に御用があるのかなと思ったんですけど、そうではないですね。ちょっとね、読むのも長いからですね。大和ピュアラブさんのことですね。はい。で、これ1年前の動画なんで、ちょっともう一回後でね、自分が何喋ったかですね。小倉美咲さんのですね、動画ですね、これ。で、この1本だけをですね、これ2022年5月2日ですね、もう相当前ですね、視聴回数83回ですね。これ以外にもね、小倉美咲さんのはね、別に私が何かやってるわけじゃなくてね、多くの方がね、注目されてますよね。それでこれですね、両方のチャンネルにね、今、パソコンのカメラとスマホで、チャンネル切り替えっていうのできるようになったみたいなんで、二つですね、撮ってます。はい。両方のチャンネルね。両方、裏側っていうかですね、こういった話をですね、二つのチャンネルでね、もう一個はね、もう前喋ってたんですけど、あまりにも視聴回数が 少ないからですね、もうなんていうか、リンクですね、リンクを貼るだけのね、ツイッターのリンクを貼るだけのやつに、変えたんですけど、それもリンクもね、貼れなくなっちゃったからですね、免許証とかね、そういうの YouTube にやんないとね、できないから、できなくなったんですよ。だから、もう、あとメインチャンネルですね。メインチャンネルでは、メインチャンネルだけはちょっとずつね、修正して、コメント欄ですね。コメント欄は URL が貼れるので、はい。そういう感じで、やっております。はい。で、ちょっとあんまり長くなっちゃってもあれなんですけど、最近はですね、もう全然もうピアノにもう夢中でね、もうこういう話からね、別に遠ざかってんですけど、別に私はですね、大和ピュアラブさんはね、もうずっと見てますけどね、大和ピュアラブさんの前は、一番最初、ラプト理論っていうね、ラプト理論ですね。あと、船瀬先生とかね、たくさんいらっしゃいますけれどもね、リチャード・コシミズさんもね、皆様ご存知のようにですね。で、私が、いいと思ったのは、この大和ピュアラブさんとね、チャンネルズ、チャンネル ZOO、チャンネル ZOO ですね。それから、小島一郎 JL ファン、小島一郎 JL ファンっていうですね。これは誰、どなたかわからないですよ。わからないですよ。声だけなのでね。はい。それから、あと、ラッキーデタラメ放送局とかですね。で、いろいろ話題のコージズディープマックスさんとかね、もういろんな人のですね、もうちょっと、喋りきれないですけどね。それで、もういろんな人の見てたんですよ。結構いっぱいいたんですよ。もう、2019年からですね。その前はね、もっと広瀬なんとかさんとかですね、本とかね、いっぱい出てるしですね。もっともっと30年前、40年前から分かってる人もいるわけですよ。いろんなことをですね。で、最初はですね、あっち側とか、こっち側とか言いますけれどもね。そういう話はちょっと、
ご存知の通りですね。それで、私自身はね、もう超貧乏人のね、底辺の人間ですので、あっち側もこっち側もなくてね、何の恩恵もないからですね、こんなことやったってね。視聴回数83回ですからね。はい、私のことなんか誰も知らないですからね。そういうことでね、ご理解いただけたらなと思うわけですね。はい。たまにね、たまに、100回とかね、1000回とか行かないですね。あ、そうそう、イビ雄一郎さんっていう方がね、もうでもずっと後ですね、出て、だからですね、一番こういう、ですね、こういろんなことを暴くのを、ほぼ、最初っていうかですね、やっぱりラプト理論っていうのはやっぱ強いんですよ、今もね。あと今は QAJF っていうのとかですね。まあいろいろあるわけですね。で、このトランプについてはね、私はもうずっと言ってきたんでね、トランプですね、このトランプね。はい。だから、ダイワピュアラブセーフティネットさんのトランプのことについても、もう何本も喋ってますね。まあ、ちらっとね。まあ、そんなにね。それで、トランプの人ね、ツイッターにね、トランプの人も本当に多いからね。それは、もう言ってきたんですけど、もう、そう言ったからってね、人の心をですね、変えることなんてできないからね。もう、別に、トランプでもいいかなとね。で、この宇宙平和連合、UPF って書いてありますね。これでもいいですよ、もう、とにかくね。問題は、こういうことも何も知らない人が、まあ、未だ何パーセントなのかわかんないですけど、そちらの方がね、問題でですね。それで私も結構今遠ざかってたんですけど、こっちのカメラね、音小さかったらすみません、大きくしてくださいね。はい。そういう感じでですね。まあ、これね、今ね、ちょんちょんってこれつけましたけどね。はい。そういうことでね。それで、イビ雄一郎さんっていう人見てたら、南エアシュタールさんっていうのね、出てきて、海部さんっていう方ね、あと、まあ、もう、全部言うと何だろうな、アキラボーイさんとかね、最近なんか、一兵衛さんっていう方が行方不明っていうね、海部さんって出てましたね。それ、亀ちゃん先生とかね。あと、2040さんっていうのは全然、わかんないですね。有料だからね。わかんない、見てないですけどね。もう、こういう情報はですね。いっぱいもう載ってますからね。あとはもう自分で考えるっていうかですね。このダイワピュアラブさんね、この笹川家のね、笹川家のこれね、これも知ってますよ。私ね。知ってます。はい。それについても、まあ、ちらっと、やっぱりですね、こういうね、何の後ろ盾もなくですね、こう、顔面受けですね、顔面受けってずーっと言ってきたんですよ。顔面受けね、顔面受けは難しいじゃないですかね、後ろ盾がないとね。あとは、聴導員大閣さんね、聴導員。だから、誰が一番強いのかっていう動画も相当前ですけど出したんですよね。山口組なのか、ヤクザの方ですよね。あとは、ダイワピュアラブさん見てればね、CIA っていうのね、もう CIA か、CIA かイルミナティですね。ね、よく出てくる。で、ラプト理論を見ると、あれですよね、この日本財団ね、日本財団っていうのはいつ出たんですかね、それで、その日本財団はあんまり広まんないですね、その前は創価学会で中国共産党ですよね、中国共産党ね、それはね、いろんな、
統一教会ね、いろんなトランプさんはね、統一教会と仲良しですね、創価学会、お父さんはね、創価学会の幹部だしね、それも大和ピュアラブさんが言っててね、だから、まあ、ゼロ100っていう話がありますけどね、ゼロ100じゃなくてね、うん、もう、うん、もういいんですよ、ぐちゃぐちゃになればですね、ぐちゃぐちゃになればいいんです、もういろんな情報がね、もうガンバン飛び交ってね、うん、まあ日本人でもね、なんだろうね、ちょっぱりピースとかね、うん、もうね、あ、だから海部さんっていう方のね、結構ね、いいんじゃないですかね。でもだからといってね、そうそうそうね、私は南 A アシュタールさんのね、南 A アシュタールレディオっていうのね、それが好きですけどね、うん、好きですけど、何から何までね、もう完璧に信じるとかね、そういうことはもうありえませんので、うん、まあ、俯瞰するっていうんですかね、うん、俯瞰するっていうね、うん、要は、自分はどうすればいいかっていうかね、うん、何もしないっていうかね、まあ、まあ、今ね、ですから私はですね、もう本当に苦しい人生だったんですけれども、今ね、もう超楽になりましてですね、うん、まあ、俯瞰するっていう、うん、見てますね、はい、はい、そういう感じでですね、まあ、チラチラっとね、ツイッター見るぐらい、ツイッター X ですね、それ見るぐらいですね、うん、あ、YouTube はね、超次元ライブ、南アシュタールさんと、ザツクリワカルさんと、時々開封さんね、時々ですね。まあ、アキラボーイさんなんかもね、最近はね、ライブばっかですね。もういいだろうっていうかね。うん。だから、もういいだろうっていうの、情報載ってんですけど、うん、何も見ない人は見ないからですね。うん、うん、だから、それはもう、あと、ナルトさんとかですね。ナルトさんも最近全然もう見てないですね。あと、誰ですかね。もう、たくさんいらっしゃいますからね。もう見切れないですからね。はい。はい。そういうことでね、私は、わからないですね。はい。わからないっていうかね。あと、フラットアースの方とかね。あとね、もう、ツイッター X でこう、集まってやってるじゃないですか。こう、なんて言うんですかね。うん。はい。まあ、そういうのも別に聞かないですね。うん。もう、人生の時間がですね、もったいないのでですね。はい。そういうことでですね。これは、知ってますよ。うん。うん、だから、なんでトランプはわかんないですね。だから、そうなのかなってね。うん、それは考えますよね。うん。この通りでございますよ。はい。はいはい、はい。ね。ああ、そうそうね。ポイズンさんっていう方がいたんですけどね、ツイッターにね。うん。あとは、明日の世界2、ね。明日の世界2さんですね。とかですね。ポイズンさんの時消えちゃいましたね。あれ凍結されたのかな。うん、まあ、ちょっとあの方ね、ほんと頑張りすぎとかね。うん。あとは誰ですかね。うん。うん。まあ、いいじゃないですか。もう本当にね。うん。うん。要はね、うん。この集合意識ですよね。集合意識です。これはね、もう多くのね、ナルトさんもね、海部さんもね、みんなね、集合意識ね。集合意識が問題なわけでですね。あれですよね。シューマン周波数とかね。あと、私にはわからないですけどね。うん、量子力学とかね、いろいろあるわけですよ。うん、はい、そんな感じでですね。うん、私は大和ピュアラブさんはまた動画、最近出てないですね。うん、最近出てないですね。もうね、今、2024年3月21日でございますけどね。はい。まあ、こんな感じでなんかお答えな、うん、おっしゃられる通りだと思いますよ。うん。うん、やっぱね。だからラプト理論だってね。うん。なんでそんなことできんのかってね。うん。結局、暴力には誰も勝てないですからね。暴力にはね。うん、自分一人ならあれだけどね、みんな家族とかね、仲間とかいるわけですからね。うん。
だからそれが、まあ、ラプト理論で前、車が、なんだろう、動画ね、今でも再アップされてるのかな、殺されかけたっていうのね、まあ、相当前ですけどね、まあ、それも本当なのかな、どうなのかとかね、そういうね、動画を出されてた方もいたしですね、ああ、もっとはるか前に、なんだっけな、面白い方いたんですよね。あの方、なんていう名前忘れちゃったな。あの方は正しいと思いましたね。なんとかね。まあ、孫正義さんでも誰でもですね。結局はね、別にもう何でもないわけですよ。何でもないわけですよね。だから、まあ、南アシタですね。世界の、この政治家ですね。トランプだろうが何だろうがね。プーチンだろうがね。そういうのも別にね。別に、何でもないわけですよ。何でも、なんか選ばれただけの話でね。そういう話はもういくらでもしてきたんですけれどもね。もう疲れたのでね。もう、誰もね。まあ、私はこういうふうにね、こう別に目立っ、こういうふうにしかできないのでですね。ただ喋るしかできない。この編集とかね、そういうのもうめんどくさいですね。やんないですね。別に YouTuber じゃないからね。ですね。本当の気持ちをね。だから、録音してるだけですね。それでまあ私にも家族がいますけどね。別に視聴回数83回だからですね。258、すごい、これ258人になることだってすごいことですよ。これもう相当量をやってるからね。量をやってるから。もう一個は100人ぐらいですね。100人だってなかなかなんないからね、この YouTube ね、いっぱいね、やる人いるからですね。そういうことでね、いろいろ、ご理解いただけると思うんですね。で、これについてはですね、私はわかんないですけど、なんだろう。山口組、すみませんね、話がポンポン飛んで、山口組か、日本財団笹川家か、聴導員大学さんか、あとね、ね、だから、そうそうそう、だから笹川家と聴導院大学さんは争ってんのか、争ってるふりなのか、その辺ね、でもみんなね、聴導院大学さんはヤクザの方とね、つながってて、なんか仲良し、相当前に、一番最初の頃ですね、聴導院大学さんの動画見てたんですよね、タイガー・マスクさんとね、出てきてね、おお、タイガー・マスクさんすげえなーと思っててね、一番最初の方ですね、私のね、そういう、こういう話のね、そうしたらね、こうやってね、こう今どうですかね、もう、そんな感じで、現在に至っておりますけどね、だからね、まあ、誰かを信じるとかじゃなくてね、もう誰も信じないでですね、自分に必要な情報をですね、取ればいいかなと思って。それで、どうしようかな。これもう一本。これね、これ 太陽光パネルのね、もうずーっと騒いでんのね。またなんか年間1万6千のない、こっちに見えてね、これね、ツイッター速報ね。これを録音しようかなと思って開いたら、こちらコメントいただいてたので、そういうことでですね、これね、欲しいものが何もないっていいですよね。欲しいものが何もない状態が一番いい状態なわけですよ。私もそうですよ。別にもう欲しいものないね。素晴らしいですよ。そういう波動がね、波動エネルギーですね。この文章から出てるのでですね。もう確実に出てますね。だからそういうのは私だから、もうはるかは、まあ前からはね、わかるんですよね。そういうことでね、今ちょんってつけましたけども、なんだかわかんない話ですけれども、もうチャンネル2にね、夢中になってね、チャンネル ZO にね、
あの方はもう一般庶民ですよ。うん。庶民ですよね。うん。高画質ディープマックスさんはね、もう力を持ちすぎてね、どうなったのかわかんないですけどね。うん。一番最初は良かったですね。一番最初はね。本当良かったですよ。うん。そうしたらトランプって言い出してね、それから見なくなったんですよ、私ね。うん。でもトランプって言ってる人ね、全部ね、あれしちゃうのもね、うん、だから、それはいつからかな。まあまあ、今も別に、うん、うん、うん。だからね、その、なんです、チャンネル2のね、あの方はね、一個人ですね、一個人っていうののカリスマ性、うん。まあ、まあそんなものはね、まあ、はっきり言って存在しないっていうかね、存在しないんですよね。一個人のカリスマ性っていうね。うん。だから、南アシュタルさんだって7万人まで行ったけど、もう全然もう今少ない。1万、うん、再生されても3万ぐらいですよね。うん。だから、カリスマ性っていうものはですね、もう、無理なんですよ。無理なんですよ。うん。あとはね、大統領選挙に出るってこと自体ね、どれだけお金がかかるかとかね、そういうね、全部ね、チャンネルズーさんね、Facebook でね、うん、教えてくれてたんですよね。うん。はい。で、その通りだと思いますな、私はね。はい。はい。だから、うん、まあ、おかしいですよね。そんなことだってね、このダイワピュアラブさんがね、わからないわけないですからね。わからないわけないからね。そうは思ってましたけれども。まあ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 ね。うん、そう。わからないですよ。うん、わからないですよ。その、うん、でも、声を聞くとね、優しい人じゃないですか。ね。うん。アプト理論のね、中村さんですか。中村さんでいいんですよね。うん、優しい声の人ね。うん、うん。だからね、聞きやすいですしね、うん。そうそうそう。ね、最初ね、ラプト理論全部見ててね、対談のね、相手によってね、ちょっとダメな人もいるんですよ。うん。うん。あと、あまりにもね、はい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 ってね、聞くのはね、あれはちょっとやりすぎたよね。うん、あれはちょっとよろしくないですよね。はい、はい、はい、なんでもはい、はい聞いちゃうのはね、うん、それはどうかなって思うね。でも、そんなことね、私が動画で喋ったからってね、ね、どうなるもんでもないっていうかね、どうかしようとね、人をコントロールしようとは思わないですけどね。はい。そういう感じでね、あ、宇宙連合ね、なんか、ファイクさんにも出てきますね。あ、これ、ザ・ツクリ・ワカルさんにね、最近なんだ、今、宇宙元年っていう動画がね、昨日かな出たのかな、うん。なんかよくわかんないですけどね、あんまり興味ないですね。あとね、スピリチュアルのね、桃代さんっていう方がね、好きだったんですけどね、うん、別に嫌いじゃないですけどね、セミナー1回30万だって、30万って、すげえなーって思ってね、30万当たり前ですよね、うん。だからね、まあ、要はですね、お金払わなきゃいいんですよ、うん。要は YouTube 見てればいいんですけど、次 YouTube と Twitter でいいじゃないですかね。うん。で、それも、で、何にもできなくなったら、やばいですけどね。だから、ザ・ツクリ・ワカルさんだって、またニコニコ動画にね、誘導してるわけですね。うん。だから、まあ、お金が足りないのかどうしたいのかわかんないですけどね。うん。だから、みんな飽きるじゃないですか、こういうのね。もう、私も飽きてるからね。飽きるとね、飽きるんですよ、人間。だから、新しい人どんどん呼び込んでいかないと、視聴回数っていうのは減るだけなんですよね。だから、コラボしてね、なんとかしようとね。うん。だけど、私は、うん、なんかに、うん、完全にね、うん。だから、みなみえ、アシュタールレディオは好きですけども、うん、何もかもね、全部信じてるっていう、うん。うん、そういうふうにはならないのでですね、うん、いろんな人の見ますからね、うん、
海部さんなんか思いっきり否定してますしね。なんかその否定するのもね、見てですね。要は自分がね、幸せになればいいわけでございます。すみません、長くなっちゃってね、このぐらい、録音してですね、誤解となればね、まあ、このね、ダイワピュアラブさんのね、笹川家のことはね、わからないですよ。わからないですよ。わからないですよ。この小倉美咲さんのこともわからないですね。わからないですね。もうわからないですよね、一生。出ない、何も出ないと思いますよ。ということで、まあ、いろいろね、いろいろ、まあ。まあ、こんな動画見てくださってんですから、よほどですね。まあ、一番大事なのはやっぱりですね、集合意識ですね。国民全体のですね、国民全体の集合意識ですね。まあ、こんなこと知らなくてもいいわけですね。こっちのね、こういう、こう、税金の話とかでもいいわけですよね。いいと思いますよね、これでね。これ、一人なのかな？一家で一万、一件ですよね。一件で16,752円って。すごい、これ増税ですね。これは大増税だね。まあ、他にもね、いっぱいいろいろいろ。あ、こうやってね、ここに映ってる、ほら。リスニング中ってね、こうやって。これ516人も参加してるんですよ、これ。ほら。探求研さんって、これ一回も見たことないですけどね。これしょっちゅうやってるもんね。毎日やってますもんね。あ、これね、映ってますよね。そうやってみんなね、いろんな方のね、情報をですね。私はもう、なんだ、2019年からですからね。もう疲れ切ってるので、よろしいでしょうかね。欲しいものが何もない。いいですね。それがもう本当になんか絶対幸福、絶対幸福シリーズね、やってますけどもね、ちょっとずつね、絶対幸福ってね、南へ超次元ライブに出てきたんでね、絶対幸福じゃないといけないんですよね、人間はね。本当にそう思いますね。だからそういう情報はね、いいじゃないですか。いいじゃないですか。そんな言葉知らなかったからですね。絶対的にですね、人間は幸せじゃないといけないわけでございます。どうも、すいません。喋るのはね、いくらでもできますのでね。なんか教えていただければね。トランプも何も信じない方がいいと思いますよ。何でもないですね、さっき言ったようにね。一カリスマ。カリスマなんてね、作られたものですよ。無理ですね。飽きるんですよ。どんなにね、どんなに優れた人だってね、飽きるんですよ、人間ってね。他の人のも見るんですよ。私、ピアノ飽きないですけどね、これ不思議ですね。で、他もやっぱね、ピアノ以外のことやろうと思わないしね。まあ、それはね、また違う話かもしれないですけどね。どうも、ありがとうございます。本当ね、こんな、マイナーなチャンネルをご視聴いただいてね、もう恐縮でございます。どうも、すいません。失礼します。